シャービックフィッシュ水旗グラブ。コギアキジハタグラブなんですけども、まあ、このキジハタグラブの特徴なんですが、まあ、メインターゲットはもちろんキジハタなんですけどもね、まあ、アイナメですとか幅広いあのロックフィッシュたちにももちろん効きます。ただ今回非常にこだわったのが初話から岸からのこうロックフィッシュゲームで、より飛距離ですとか底取り感ですとか、やっぱりあのトータルでねこう使いやすいワームっていうのはどういうものなのかね、やっぱり岸釣りですから、あんまりいろんなワームの種類も持っていけないという限られた状況の中で、やっぱりよりバーサタイルな万能でいて安定した釣果が生まれるシルエットとして、キジハタグラブ、グラブ形状、まあ、このキジハタグラブのこのグラブ形状にすることによって、まあ、スイミング中層でのね非常に小魚、イワシですとかキビナゴですとか、そういった小魚がね非常にこう泳いでる、捕食してる状況の時にはスイミングで狙います。でよりですね甲殻類を捕食してる時にはボトムパンプで食わせる、そういったですね、非常にあのキジハタのですね食性に合わせたこう探り方ができると。ボディのね、デザインの特徴なんですけども、まあ、飛距離を非常に重視しました。でまあ、グラブ形状の今までの従来のこう欠点というのは、どうしてもこう飛距離がねこのグラブ形状の空気をこう含みやすい形状がゆえに、いまいち飛距離が伸びない。でそこでねこのキジハタグラブの場合はこうオフセット、より下方向にグラブのねこのカーリーテール部分のデザインを持ってくることによって、飛んでいくこの空気抵抗を受けた時に非常に折りたたみやすい形状になってますから、今までねこう強さのある太めのこういった厚みのあるテールをですねこうくっつけてしまいますと、どうしてもくの字になって風を含んで飛距離が落ちるという欠点がありました。なんでその欠点を補う意味でこういったシェイプにしています。でボディなんですけども、まあ、このボディのこうちょっとバルキーな太めの、ね、デザインにした理由は、まあ、通常の、ねソフトルアーのこのウェイトよりも重いウェイト 20g 以上のです、ね、ウェイトを乗っけても、まあ、しっかりとです、ねその重さのこう引っ張られるです、ね、抵抗に負けない、ある程度、ボディの強さも持たせる意味で、まあ、バルキーなシェイプにしてみました。まずあのキジハタを狙うときに、どういったね、リグ仕掛けからね、セットしていけばいいのか、ちょっと解説してみたいと思います。まあ、あの基本的にはテキサスリグで、水深もそれほど深くないんで、まあ、かといってあんまり軽すぎると、まあ、潮流に流されたり、あと遠投性もう広範囲をテンポよく探るっていうことができづらくなるんで、まあ、とりあえず最初サーチベイトとして使うウェイトは 18g のタングステンシンカー、まあ、これは鉛でもどっちでもいいんですけども、まあ、18g、20g 前後で、キジハタグラブはですね、とりあえず今ね非常にあの日の光も高いんで、北陸クリアフォロー、まずこれからちょっと行ってみたいと思います。非常にあのハイライトの時、要はあの日の光が水中まで透過しているような時、非常にクリア系のラメのキラキラとした動きがね効果ありますので、このキジハタグラブ4インチクリアフォローをオフセットフックで、このオフセットフックはちょうどキジハタグラブ4インチは10服がジャストサイズなんで、10フックをセットしてください。これが一番フッキング率、アクションともにね一応バランスよく10を想定してセッティングしてます。でワームはしっかりまっすぐと丁寧に刺すと。それではキジハタグラブ4インチテキサスリグ 18g からスタートしてみたいと思います。まずね大体こう自分の立ったところを
扇状に狙い始めます。なるべくねこうロングキャストを入れて、でまずしっかりと着底をさせます。まあ、キジハタグラブは泳がせてもいいし、ボトムパンプ要はそこをズルズルっとこう引いても非常にあのオールラウンドに使えるモデルなんで、まあ、一頭の中でねこう着底を今しました。でスーッと持ち上げて泳がせてみたり、あとはスーッとこう落とし込んでみたり、でこういういろいろな動きをですねちょっとずつ変えたりとかしながら、その日のまあキジハタのね一番いい反応を探ります。グラブやりましたね。今ちょっとねこうスイミングでちょっと泳がしたらガツンとしました。キジハタグラブ 4.5 インチナチュラルゴールド、ちょっとナチュラル系に変えて深いバイトですね。自分がねあのキジハタを狙っててすごく感じるのは、とにかくイワシとかねキビナゴとか小魚系を捕食してる時っていうのはものすごく中層に浮き上がって盛んにね小魚をこう追っかけ回しながら捕食する、そういう時には非常にあの中層を泳がせる釣りがね効果を発揮するんです。で一方ね小魚がいなくて、甲殻類をメインとしてる時、エビとかねカニとかを甲殻類メインに捕食してるような時はボトムパンプで底を取って浮かせて、底を取って浮かせてっていう繰り返しのボトムパンプがよく効きます。そういったね状況に刻々とこう変化しながら捕食のねこうレンジ場所がね変わるキジハタを狙うのにね、非常にキジハタグラブっていうのはこう中層でねただ巻きして泳がしても非常に綺麗に泳ぎますし、あとはしっかりと底を取って海底付近のねこう起伏に沈むキジハタを釣っていくのにもしっかりとねこうテキサスリグで入れ込んでボトムパンプで食わすことができる、こういったこう状況へのね非常に対応能力の高いソフトルアーとして、まあキジハタのねこの状況修正をよく認識した上で開発したこのキジハタグラブなんで、まあ、あらゆる状況にベストマッチする。サイズもね、まあ、今回4インチと 4.5 インチとラインナップしてますけども、よりこう繊細にねキジハタをショアからこう狙っていくような時には4インチをまあメインとして、より重いウェイトですとかより遠くへより深くみたいな時に 4.5 インチがね非常に効果を発揮しますので、そのボディのボリュームはもちろんなんですけども、セットするねテキサスリグのウェイトだったりジグヘッドのウェイトだったり、その辺でやっぱりバリエーションをねちょっと変えていくという幅を4インチと 4.5 インチで使い分けてもらえればいいかなと。よっしゃ、よいしょ、はい、固く強く釣れますね、イエイ。キジハタグラブの4.5 インチホワイトで、もう結構バイト深いですね。やりました。よし来た来た、キジハタ。
今いいバイトしました。ういグッサイズ、日が高くなってナチュラルゴールド、ちょっと弱めのカラーに変えて、バシッと一本キジャタグラブでゲットです。キジャタグラブ絶好調絶好調です。イエス。